3番線に列車が入ります。危ないですから黄色い線まで下がってお待ちください。ご案内いたします。まもなく3番線には団体専用列車の村上行きが到着いたします。まもなく3番線団体専用列車の村上行きの列車が到着いたします。ご利用の皆様は3番線でお待ちください。